華麗なる。無限。北海道千歳市の。ちゃちゃかくちゃん珍しいね。あ、まあね。無限さんで何食べたの？ガリガリ。え？人気のガーリック味噌だよ。どんな感じだった？手際の良い感じ？それはそうなんだけどさ。濃厚味噌と炒め野菜。トッピングネギの上にガーリックをちりばめ。豪快だね。背脂の旨味堪能してきたよ。